ちは、ナチュロパスのさやです。今日もお聞きくださりありがとうございます。私のことを知らない方もいらっしゃると思いますので、簡単に自己紹介させてください。私はですね、オーストラリアのケアンズという町に、ちっちゃい町なんですけどね住んでおります。かれこれもう2008年に来たので、何年になるんでしょうね。あ、もう覚えてませんね。はい、10年以上、このオーストラリア生活、特にこのケアンズという常夏パラダイスでね、生きております。こちらでですね、オーストラリア政府認定の自然医療療法士ナチュロパスという、資格を取ってですね、自身のクリニックを2018年に開業いたしました。でそこからですね、このクリニックではもう本当に日本でいう総合医療、統合医療といったところで、さまざまなお悩み、消化器から、皮膚科から、なんか赤ちゃんのことから、妊活やら何でもですね、はい、取り扱っております。でね、一般的な、お医者さんに行くのと何が違うのかというと、もうね、ずっと私のことを聞いてくださってる方はもうちょっと飽きているかもしれませんけれども、はい、皆さんどうぞ説明してくださいですね、治療内容は、根本治療というのを一番の目的にしています。つまりはですね、こう何かね、症状を悩んでこられる、例えばですね、今日ちょっとアレルギーの話をしようと思ってるんですけれども、例えばアトピーですごく悩んでいる、それからまあなんか疾患、こう肌が荒れるっていうんですかね、こうすごく痒くなったりする、とにかくですね、その痒さをなんとかしたいということで来られるとします。そしたら普通のね、皮膚科とかに行くと、まあ、もしかしたらご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、とにかくなんか炎症を抑える、まあ、例えば薬だったり、それから塗り薬ですね、をとりあえずこれを塗って様子を見てくださいという感じで終わるかもしれませんが、私のところにもしそんな方が来られた場合はですね、なんでそうなったのか、アトピーとかあってもね、一生付き合わないといけないと思ってる方多いと思うんですけれど、これね、ちゃんと根本的なね、原因を突き止めることで、かなりアトピーが出る可能性もめちゃめちゃ低くなることは、私のね、もう実の姪っ子を通してね、よく検証済みです。ですのでね、私の場合は、アトピーだとやはり免疫疾患で、これもうちょっと後から詳しく話しますが、実は免疫疾患の場合はですね、腸内のバランスを整える必要があります。それから、食事ですね、この食品アレルギーもそうなんですけれども、遅延型アレルギーといってですね、体がこうアレルギーみたいにそこまでひどくは反応しないんですけれども、やっぱりちょっと消化するのに苦手だなっていう食べ物だったりね、その辺をしっかりと見ていくことで、かなりそのアトピーのレベルだったり、こうアトピーが出てくる頻度を下げることができるかと思います。というわけでね、もちろんまあかゆいかゆいという症状をひとまず抑えることもできるんですけれども、その裏で、一番根本的にやっていきたいことは、どうしてそうなのか、そしてそこから改善していく、そういったお手伝いをしております。でね、処方もね、治療内容というんですかね、もう、自然医療療法士というぐらいですから、使うものは、漢方だったり、それから栄養療法、それから普段の、食事の内容、それからライフスタイルですね、そんなところのアドバイスをさせていただいております。とにかくね、この世の中もうオンラインで何もかも成り立つ世界ですので、オーストラリアにいないから私と会えないとかっていうことはございません。もうどこにいようが私とオンラインで診察を受けていただけるので、もしもね、ちょっと気になるって思った方は概要欄からその辺も覗いてみてください。はい、というわけでですね、今日は、先ほど申し上げたように、ちょっとアレルギーについてお話をしたいかと思います。で、今日ね、まだ何の題名にしようか決めてないんですけれども、題名でも言っちゃってるかもしれませんが、ちょっとね、今日はアレルギーと腸の関係について特にお話をしたいなと思っています。
で、まずね、アレルギーの方どれくらいいらっしゃるんでしょうか。まあ、例えばその花粉症だったりとか食品アレルギーの方もいらっしゃるかと思います。アレルギーといってもね、一言に言ってもいろんな種類が実はねあるんですよね。なんでもうその方その方いろいろ違うかと思いますし、原因もかなり異なってくるかと思うんですけれども、ちょっとね今日はこのアレルギーどこから来ているのか、腸とどういう関係があるのかっていうところを聞いていただきたいなと思います。でまずね、皆さんが、経験されている症状、まあ、さっき言ったようなアトピーのような肌にくる症状もあると思いますし、あとは何でしょう、くしゃみだったり鼻水だったり、こうね、こういう、喉とか鼻とか、もしくはこう頭が痛くなる、いろんなアレルギーの症状があるかとは思いますが、これね何が起きているのかというと、結局何かしらのそのアレルゲンですよね、アレルギーの元となるものを体が感じた時にこう炎症物質っていうものを発症させるんですよ。でまあその一つがですね、ヒスタミンとかって言われるものもそうなんですけれど、だから皮膚科とかに行くとね、こう抗ヒスタミン剤とか出されたりするんですけれども、このねヒスタミンどうやって出るのかっていうところをね突き止めていくとですね、実は多くが、腸から来ているんです。っていうのもこの免疫をね司る細胞、免疫細胞っていうんですけれど、これの7割、かなりですよね、7割はなんと腸内に住んでいます。ですので自動的に腸内の健康があんまりよろしくない方というのはアレルギーになりやすい、受けやすい、またこうアレルゲンが溢れた時に、症状が重くなりやすかったりするわけなんですね。なのでね、このちょっと腸のバランスっていうのをアレルギーとかアトピーでお悩みの方かなりちょっと目を向けていただきたいところなんですね。でこの腸のバランス、じゃあどうやって何に目を向ければいいのかっていう話なんですよね。まずはですね、やっぱりちゃんと腸が正常に動いているかっていうのがいいスタート地点かなと思っています。このさっきのね私の姪っ子の話なんですけれども、彼女は本当にかなりちっちゃい頃から、私知らなかったんですけど、こっちに住んじゃってるのでね、なかなかこう詳しく話すことがなかったんですが、どうやらかなりちっちゃい頃からあのアトピーが結構ひどくて、こうもうなんて言うんですか、もう痒くて嗅いちゃってこう夜起きちゃうみたいな、それぐらいのレベルで、結構あのステロイドとかもねほぼほぼ毎日使っていたような子だったんですよ。で、初めてその事実を知った時にですねちょっとあの診察をしたんですね。そしたらなんとあの姪っ子はですねかなり便秘だったそうです。でまあちょっとね、昨日の患者さんも便秘っていう話をしましたけれども、あのこのね便秘、やっぱりしっかりと便通、健康な便通がないと何が起こるかというと、まず腸内の腸の中にこういわゆる毒素ですよね、外に出ていくべきものがどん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 溜まっていく、この毒素が溜まっていくので炎症してしまうことが起こりますよね。さらにこの毒素がいっぱいいっぱい溜まってくるということは、この毒素を食べてどんどん育つ腸内のいわゆる悪玉菌という細菌もどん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 増えていくわけなんですよ。でね、ほんとこの悪玉菌が増えてしまうと、まあその便秘にさせる悪玉菌もいますし、また逆にあのお腹を今度は下させる、なんでよくあの過敏性でね、これどうなんでしょうね、皆さん過敏性と聞くとどういった症状
で、理解されているんですかね。実は過敏性ってね、いろんな種類があって、この便秘の過敏性もあれば、下痢になる過敏性の方もいらっしゃれば、混合ね、この便秘と下痢を繰り返すような症状の種類の過敏性っていうのも存在するんですよね。とにかくどれをとっても腸内のバランスが乱れている、もう明らかな証拠なんです。ですので、もしも今この肌疾患だったりアレルギーですね、花粉症だったりでお悩みの方、まずは自分の便通がちゃんと毎日あるのか、最低1回ですよ、2日に1回じゃないですよ、毎日最低1回あるのかっていうのをチェックしてほしいです。で、結構ね、これお子さん、特にアトピー持ちとかのね、お子さんって意外といつ行ってるかわからないっていうママさんとかも結構聞くんですけれども、1回聞いてみてくださいとか、毎日確認してみてください。意外と便秘気味の子が多い気がします。でね、これまあ便秘はどうしたらいいねんっていう話は今日はちょっと長くなってしまうので、あんまりしたくないんですけれども、でも一つだけ絶対に確認してあげてほしいことは、子供ってね、やっぱりいろいろなことに夢中でお水を飲むのをすごい忘れてる子が多いんですよ。でね、まあ大人の人もそうかもしれないんですけれども、特にお子さん、こう学校にね、例えば水筒持っていきます、なんかあんまり減ってないまま帰ってくるっていうことはないですかね。必ずチェックしてあげてください。まあ、大体そうですね、まあ、低学年までの、お子さんだったら1日1リットルぐらいを目安に、もうそれこから上の子はもう本当に 1.5 リットルもしくはもう2リットルもうね、大人と同じぐらいの体のサイズ、もう6年生とか中学生とかなってきたら、もうほぼ2リットル飲まないと、なかなか腸の動きっていうのは活発にはなりません。というのも私たちの体の中の 60% は全部水でできてるんでね。なのでまあ本当砂漠になっちゃうわけですよ。砂漠の中にね、水をちょろっと垂らしても何にも動かないじゃないですか。むしろ蒸発しちゃうですよね。それと一緒です。ですので体が砂漠にならないようにしっかりと潤してあげることが、かなりまずは便秘の改善の第一歩かと思います。というわけで、まずはですね、アレルギーとかの、改善をしたい場合は、まずは、便通を確認してください。下痢ですか、便秘ですか、それとも両方抱えてますか。あとはこうお腹がゴロゴロなったり、ぐるぐるなったり、あとガスが出たりですね。とにかくそのお腹が普通な状態ではないことが明らかな方、まずはそこに取り込むことが非常に大事です。で、2つ目ですね。これはまあどちらかというと、この1つ目の原因となる元の原因かもしれないんですけれど、食べ物です。やっぱりね、これはね、一人一人なかなか皆さん違ってくるので一概には言えないんですけれども、主にパンとか小麦類ですよねをよく食べる方、パン、パスタ、なんでしょう、クッキーとかハンバーガーとかですかね。それから乳製品、このね、小麦類、それから乳製品っていうのは腸内を荒らすワースト 1,2 だと言われているんですよね。ですので意外と小麦をやめただけで便秘が治ったとか、乳製品ちょっと大豆に変えただけで下痢が収まったっていう方結構いらっしゃるんですけれども、これをね、なかなかしっかりと観察をしてね、あ、これ食べたらこうなるわっていうのを無視し続けるとですね、無視した分だけ腸内が荒れます。結果免疫細胞もかなり荒れてしまって、こういう風なね、アレルギーとして症状が出たりする可能性が非常に高いです。ですので、もしもすでにお悩みの方、ちょっとね、小麦だったり乳製品だったり、この辺特にどうなのか見てみてください。それから一番やっぱ大事なのは、こう
こう、その症状が主に出るときですね、例えばアトピーがすごくなんか痒くなりやすいときとか、あとこう肌荒れが急に出るときとか、その前日とか前々日何食べたかなって考えてみてください。でこのね、食物アレルギーって、まあ、アナフィラキシーとかって言われるね、このアレルギーって食べてすぐ症状が出ることを言うじゃないですか。でもさっき言ったような遅延型アレルギーっていうのは、実はね、この症状になるまで1日とか2日とか3日とかかかってようやく症状に出たりするんです。なので、まあ、余計にね、ちょっとピンポイントでこう指摘しづらいところはあるんですけれども、これを繰り返していくとなんとなくパターンが見えてくると思います。なのでたまにね、私も患者さんでは何を食べたか、ちょっとフードダイアリーをつけてくださいという感じで何を食べたか書いてもらう時もあるんですけれど、そうするとなんとなくですけれど、例えばピザ食べた次の日はうんちが出ないとか分かってくるかと思います。ぜひやってみてください。はい、というわけでですね、ちょっと今日は2点お伝えしましたね。この花粉症だったりアレルギーだったりアトピーだったり、こういった症状実は腸と関係していますっていうことでしたね。腸内の中に免疫細胞が 70% も住んでいるんだ、だから腸の中が荒れていると自然とこういった、免疫からの炎症ですね、アレルギー症状とかも出やすいし、症状も悪くなりやすい。これをリバースしたい場合はどうしたらいいかというと、まず一つは、とにかく腸内の動きがちゃんと正常であるか見てくださいということを言いました。そして2つ目は、食物ですね、自分の体が消化しにくい食品がないかっていうのをちょっとフードダイアリーなどをつけてパターン化していくことがもしできたらですね、かなり面白い結果が、あ、いつもこれ食べた2日後こうなってるわとかね、分かってくるかと思います。なのでよかったら参考にしてみてください。ちなみにね、この私のめいっ子ちゃんなんですけれども、いろいろとね、腸内のリセットの治療をした結果ですね、1年後にはもう夜中痒すぎて起きてた子が、もうクリームもいらない、何もいらない、薬も飲まない、全くアトピーが出ないっていうところまで回復しました。すごいですよね。なんでね、今お困りの方たくさん結構いらっしゃると思うんですよね。でも方法はあるんです。ただただ塗り続けるだけでは残念ながらこのアトピーが出るっていう根本を治すことは残念ながらできません。もう少し深掘りしたいところで考えていくことで必ずね、リバースすることができます。もしね、個人的にやっぱり相談したいって思われる方、ぜひお気軽にDM でもいいし、お問い合わせでもいいし、まずはお声掛けください。お手伝いできるかと思います。はい、というわけで今日はアレルギーについてお話をさせていただきました。コメント、感想、リクエスト何でもいいです。よかったら残してってください。それでは今日も素敵な一日をお過ごしください。ナチュロパスのさえでした。 Have a nice day. See you next time.